あ、そうくしゃみ助かる。くしゃみ出た。ナチュラルに話題続ければバレないと思ったのにバレた。いや、昨日めっちゃ酔ってたな。まだ年限の配信見てない人はぜひ見てください。昨日は割と神回だったと思います、個人的に。昨日割と神回じゃなかった？みんなどう？昨日の面言結構さ、良かったくない？おもろかったっしょ。エブリは腹よじれるぐらい笑ったよ、ちな。